キラキラ輝くハンドメイドのネックレスにネイルチップ。札幌市民交流プラザで行われた札幌マルシェです。売り手として参加したのは16人の女性たち。その多くが販売経験2年以下の初心者です。女性が起業に挑戦するためのチャンスを広げたいというのが主催者の狙いです。私自身が個人事業主として活動しておりまして、特に最初の時は右も左もわからない状態で困難なことが多かったので、ここから大きく飛躍してくれる方々が輩出できたらとても嬉しいなと思っております。経験の浅い人を応援するため、販売経験2年以下の売り手は出店料を割引、1000円以下で気軽に挑戦できる仕組みです。こちらで販売されていたのは繊細な刺繍のイヤリング。販売していたのは北向若菜さん。作品の販売は今回が初めてです。昨日北向さんがカフェの一角で手作りしていたのはパラグアイの伝統工芸のアクセサリーみたいです。このアクセサリーはニャンドゥティという南米パラグアイの伝統工芸品なんです。糸を布に縫い留めた後、丁寧に布を外せば出来上がり。繊細な模様と軽やかさが特徴です。なんか自分の好きなことをしながら、もしもそれでお金がもらえたらいいなくらいの気持ちで、何か趣味として働けたらいいんじゃないかなって思ってます。そして迎えた今日。いや、なんかワクワクしますよね。すごいなんか新しいことが始まるなっていう。オープンから1時間、待ちに待った瞬間が。こっちにとってすごい軽くて、ね、本当になんか耳そんなに痛くならない。嬉しい、初めて買っていただきました。つけてこうかな、せっかくだから。いろんな人とたくさん喋れたらいいなって思うし、こういう作品見てもらえたらいいなって思います。好きなことや趣味を武器に起業したい女性を応援する札幌マルシェは今後も開催される予定です。